プレゼンツ後ろのあなたに会いたくて、ありがとうありがとう。はい、という感じでですね、始まりました新番組でございます。後ろのあなたに会いたくてといったわけで、今回記念すべき第1回目の収録実践なんですけれども、お邪魔しましたのが愛知県は豊川市にございますベガス豊川店さんということなんですけどもね、この番組全5回実践を行いまして、5戦終わった時点での定まですね、サマイス、これがプラスだったら私後ろが会いたい人に会わせてもらえる、逆に定まがマイナスだった場合には会いたくない人に会わせられるというような内容になってまして、ベガスグループと、そしてこれ何しろ流れてるの DMM パチタウンということですので、それはそれはあの力のあるですね、会社が2つ僕の後ろについてますんで、好きな人に会わせてもらえるということですんでね、言いましたよ、北川景子に会いてえよと、ね、北川景子に会わせてくださいと、まあ、せっかくでございますんでね、北川景子100点満点なんじゃないかと思うんですけども、通常じゃありえないと思いますよ、通常じゃありえないと思いますけども、ベガスグループと DMM パチタウンでございますんで、この2つのですねビッグカンパニーの力を持ってすれば夢を叶えてくれるということでございます。残念もね、マイナス収支という結果になった場合はですね、会いたくない人に会わせられる、誰なんだって話なんですけども、誰なんでしょうね、なんとなく察しはついてるんですけどもね、罰が悪い人いっぱいいますか、僕いっぱいいますんで、その中でもとりわけ会いたくない人と一日実践させられるという虎の穴を待ってますんで、これは何としても避けなければならないといったわけで、実践全部で5回ですんで、もう一戦一戦が勝負だという意味では、特に初戦ですね、勝って弾みをつけたいという感じなんですけども、実はこちらベガス豊川店さん、以前来店実践の方で最近お邪魔したことがあるお店なんですけども、もうそれはそれは懐の深い営業でですね、痛く感銘を受けたと、打つ機種はね、はなはなやります、好きなんで、ね、はなはなね、愛知県岐阜県って言ったら中部東海って言えばはなはなですんで、僕も大好きですしね、一番得意なところからまずは様子を見てみて、いい形でね、2000名号につなげられればという感じでございます。まあ、何はともあれですね、もう間もなく入場というところでは、入場順で28番ですんで、まあ、概ね好きな台を選べるんじゃないかと思いますんでね、これだという台にまずはしっかりと腰をつけてですね、がっぷり四つの勝負に持ち込んでやろうじゃないかと思います。そういったわけで、記念すべき初回、いい結果残せるように頑張ります。実践行ってまいります。並んだね、これあそこ折り曲がってまだずらっといるからね、でこっちに整理券持ってない人がずらっといるからね、ちょっと焦った方がいいかな、これは。あ、でもまあやっぱみんなやっぱ信頼方面行くよね、やっぱりね、いいよ、ベガスさんの花々も回数の上がり方がね、ど完全上げ狙いでいいっぽいね、これそんなことないのかな、これいきます、花々だけでね、クイーンとドラゴンとあとキングハナハナが3地点で90台ぐらいあるんで、88台かな、まあ、何しろ設置台数が
パチンコ合わせると1132台っていう大型店舗ですんで、その中でもまあだからもう完全メイン機種ですよね、はなはな。でね、軒並みもう20回30回当たり前みたいな感じなんですけども、ど完全上げ狙いね、一桁の台探すのがね、ほんともう難しいんだよね、前日これがねっていう中で4の1っていう状況なんですよ。で、おとといはまあ15の8かなっていう分かりやすい上げ狙いが通用するのかしないのかっていうのをね、一つチェックするっていう意味でもね、明日につながるようなちょっとパスを打ちますんで、今日はほらね、分かりますかお兄さん、ね、19ゲーム1000円、これ何でか分かる、愛のなせる技ですから、愛のなせる技、ね、あ、そうですか、ちょっと幸先いいね、はなはなってここから言わせればね、初黒の北川景子ですから、もうね完璧なんだよね、このあーせか、いいよ、数えちゃうか、今日数えちゃうか、もうねスペック、まあ演出はないんでバランスとかっていうのはまあ別に特にないんですけど、まあそのなんだろうな、ちょうどいいって言ったら北川景子さんに失礼ですけども、もうなんかアラが一個もないんだよね、うん、まあいろんな、まあ、完全国タイプのパチスロって今もうジャグラーかハナハナかなんですけど、まあっていうシリーズの中に今何機しかありますけどもね、どれもやっぱりね完璧だろうね、でどこが楽しいのとか言う人いるでしょ、完全国士の花々の面白さは分かります、正直分かんないでしょね、分かんねえんだよな、分かんない人には。でね、ただね、で分かんない人によく言われるんですよ、どこが面白いんですか、もうねそれって僕が言わせれば、まあノーマルな男子になんで女性、男性より女性の方が好きなんですかって聞かれてるのと同じようなもん、要は意味、質問の意味が分かんないの、答えはないじゃないですか、要はそういうことなの、これいろんなところで言ってるんだけど、花が光るだけじゃないですか、花が光るんですよ、花が光るんだよ、あのね、液晶がついててね、常にざわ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 こう賑やかなのもまあ別にいいですけども、時にはねこう心穏やかにですよ、お花が光ったら光らないで、ね、一喜一憂するっていう、そういうね、シンプルな走り方っていうのはねあっていいと思うんだよね。あともうだからこの先の展開なりっていうのをある程度その自分の中でね、こう青写真をこう描きながら打てますん で、そういう意味ではね、文系向きの想像力豊かな人向きの仕様なわけですよ。であれでしょう、要は今日は今だから投資50枚なんで、このまま最後まで追加投資しないで完走すればいいだけの話でしょ、簡単だよね、簡単だよ、ただね
侮ったら危険だからね、うん、侮っちゃダメだ。花花なら大丈夫、ジャグラーなら大丈夫っていうその心の隙がね、思わぬね、失敗につながりますんで、油断しちゃダメ。常にこう下から様子を伺うという姿勢はね、持ち続けないと。もう8割、9割が埋まってんのかな、これ。だからまあ、はなはなにしろ、ジャグラにしろね、こう朝から多分これだけ台数あって埋まるってことは、それだけね、やっぱりその成功体験が近くにあるということの表れだと思うんですよ。回数なんか見てもね、やっぱもう軒並み20回、30回上がってますね。愛知県9時開店なんで、営業時間長めなんですけども、ただそれ差し引いてもね、いいですよ。ざっくりね、どうだろう。2.5 台から3台に1台はどう見てもやっぱあるかな。ちょっと忙しくなんじゃないか。で、こういう例えばね、新番組1回目の収録実践で、そして綺麗にこう、まあ、まだ結果わかんないけど反応するでしょ。なんでかわかりますか。全部日頃の行いなんです。これ誰が打ってもこうなるってわけじゃないからね。全部日頃の行い。いやーこれ1-2でこれでしかもこの当たり方でも追加3回でしょ。優勝宣言していいかもしれない。優勝宣言あれだから、でもね、俺ほんとね、鼻が鳴ってる時が一番幸せなんだよね。ただほんとね、晩年ね、こういうメガスターみたいなね、こういう花々が受け皿になってくれるというか、思いを受け止めてくれるようなお店の近くに今日構えてですね、寄り添うようにね、晩年幕を閉じていきたいよね、人生のね。いや、毎日打つならね、こういったのがいいのよ。行き着くところ一緒だから、この出玉の起伏って意味ではね、それでは昨今の ATR 的みたいにね、じゃあやれ1万枚とかねみたいなことはそりゃないですよ。絶対とは言わないけど、ただ1000枚、2000枚、あるいは3000枚、4000枚ぐらいまで、まあ、でも花に限ってはね、5000枚、6000枚ぐらいまでは普通に出るからね、ただまあぐらいまでの範囲で、こう攻め合っていくっていうの、で鳴らせばもう一緒だから、大体どのパスでもね。ちょっと今日
あのごめんなさいさせてもらおうと思って設定を落とした。多分にバカみたいに出ちゃった、もしくは思った以上に落ちちゃった。もうあの富澤もや使い切れないわけですよね。だからそういう機会もある中で、それがこの花々、そしてジャグラーシリーズっていうのは頭がいいってやっぱいう意見をね叩きますね。いやあのそういうプレイヤーが、まあ今日何曜日、火曜日、火曜日でしたっけ、ねえ愛知県富士回転で、ねえもうあの朝から満タンになっちゃうからね、嬉しくなっちゃうよね。ありがとう、ありがとう。お母さん隣に来たら出たわ。まあもうこの時点でね、今日はまあもうよっぽどのことがなきゃもう大丈夫、うん、よっぽどのことがなきゃね。総ゲーム数が234ゲームがまだで3の1でしょ。当然まあもう出来すぎなんですけど、ただね勝ち上がりはねもうこのぐらいでいいの、もう良すぎるぐらいで。とりわけコイン最終的に残る台、ホテルとじゃいっぱい残っちゃうような台、大体こうだから朝、うん、でそんなの関係ねえよと、花々に朝もクソも関係ねえよというね身も蓋もないことを言う人がいるんだけど、ほっときましょうね。分かる人には分かるのよ。大体そうだからいっぱい出るときとか、いや稀にね、その大器晩成型っていうケースもありますよ、そりゃ揉まれて揉まれて最後にドーンみたいなねこともあるけど、こっからね、やっぱねいい台、出る台は朝ロケット気味。ちょっと一段落かな、今188ゲームパッチロっていうのはね、どんな台に見えることですけども、出ればハマるし、ハマれば出るもんですから、うん、ここは、ね、甘んじて受け流しますよ。で今軽くハマり始めましたけど、このね、跡がね、だからちょっと気になるんだよね。コインが残る台はハマりを抜けた後に決まって跳ね返りがありますのでね、だからそういういい台出る台の特徴を精査するっていう意味ではちょっと、まあ、持ち込みありますんで、いい機会かもしれない。全部が生まれたらもうチャブ台ひっくり返してるまあ大丈夫、当たるから。僕ね、発想に限らずね普段ね
我慢っていうことができないんですよ、何でも。ノンストレスなね、毎日というのを心がけてますね。我慢ができないんだよね。で、ある時海外旅行に行ったんですよ、ハワイで。ハワイのハードロックカフェの前で一緒に行ってた連中と、よしじゃあ禁煙をしようと、いうことになったんですよ。ああまあ1回だねって言うんで、よしじゃあ今日から禁煙だって言ってやめたの。まあ言ってもだから喫煙できて言ったらだからもう20年近くなりますんでね。でそのうち禁煙だって言ったのがつい2年ぐらい2年3年前かぐらいの話なんですけど、でハワイで禁煙しました。でそれは長いこと吸ったからそれは吸いたいわけですよ。でも帰国してきて2週間ぐらい経った時かな、いきなりね夜中全身にねジンマシンが出たんですよね。もう顔から足の先まで全部で、あ、だった。で何これと思って、当然もう夜中ね、で熱もちょっと出て急患で見てもらったわけ。そしたらまあアレルギー性でしょうということで、抗生物質とこの何ステロイド剤っていうの、かゆみ止めのをもらって帰ったわけで、医者曰くまあアレルギー性だろうからほぼほぼ24時間以内に収まりますって言われて、で帰ったわけ。そしたらあ軽く収まってきたかなと思った、その次の日のまた夜中また来て、でこれ絶対おかしいと思ってもう一回病院行って、そしたら確かに医者もあこれちょっとおかしいですねと、精密検査しますからって、こんなチェックシートみたいなのがいきなり書かされたわけです。この要は1日の睡眠時間とかアルコールの摂取量とかで、その項目の中に喫煙本数ってあったわけで、今禁煙してるんですけど、その吸ってた時の本数書けばいいですかって聞いたら、医者がちょっと驚いたような顔して、え、今までどのぐらいタバコ吸われてましたって、まあ大体多い時で1日30本ぐらい吸った日もありますね、吸ってた時もありますねとって言ってたら、禁煙されたのいつですかってなって、あ、2週間前です、あ、多分それですって言われて、ストレスってアレルギーとかと一緒で、コップの水で要はほらだから花粉症とか溢れて外に出るっていうことになってるらしいんですよ。でしたら普段ノンストレスすぎてストレスに対する免疫がないんで、なんて言われたかっていうと、ちょっとタバコ吸ってみたらもらっていいですかみたいなことを言われて、で俺別に他体悪いとこないですよね、でちょっと吸ってみてくださいと言われて、で吸ったわけ。そしたら一瞬で収まって、だから俺医者に禁煙止められたんですよ他に悪いとこないんだからもう無理しない方がいいですよって言われて、そう医者に禁煙止められるってすごくないね。だから普段ストレスをあんまり感じない人こそやっぱ何事も我慢しない方がいいわけ、ストレスに免疫がないから。であれなんですよ、自分のね心の中で感じるストレスと体が感じるストレスってまた違うんでね。確かにタバコ吸いたかったんだけど、
あ、俺これこのまま行ったらやめられるかなぐらいの感じだったんですよ。ただやっぱ体は正直でね、そうそう、そんなこともあった。俺何の話したんだっけ。あ、そうそう、だから我慢はいけないよんだけど、我慢することも必要だと、ね、花花の場合がね、花花の場合ね。で今これで50ゲームでしょ。まあ100かな、100まで、100までに当てたい。71ゲーム。お母さん、虎の穴なんじゃない。大体言った通りになるからね。これがね、一発で終わんないんですよ。何言ってたと思ってるんですか。大体当たるから。次もね、やっぱり100以内なんだ。普通はね、普通はっすよ。7、28、29、100、ね、っていうのを大体30回ぐらい今の下りやると1回ぐらい当たりますんで。そんなね、すごいよくいかないよ。深くならないといいね。あんま深くなると俺ジンマシンになるかもしれないからね。200まで、200まで、200まで。こいつ150ぐらいになってくれたらもう嬉しいなっていう、そんな感じ。300ゲームいっちゃうのか。35ゲーム。まあでもハマったっつってもね、300ちょいちょいぐらいだったらもう全然可愛いもんだよ。この辺でお礼がついてんだったら、まあまあよしとしよう。高めからスタートしたしね。6でスイカは4ね。レギュラーをつけないと偶数奇数のカンパっていうところが変わらなくなりますね。そこちょっと頑張りたいね。いくはまあ50ない感じで来てますんで、スイカもまあ9台点。またちょっと100ゲームこいつ行きたいそうな雰囲気だけど、妥当なラインで行こう。妥当なラインで120とかね、130とかね。
ていうその山を引っ張ってくることもまあ大事ですけど、もう一個やっぱりいい台であれば、順当な線でじわじわ増えていくみたいな時間もあって叱るべきですね。もう150までだよ。今90ゲーム、あとここ60ゲーム、なんでよ。最高出玉要は一番持ってる状態のところで、今1500枚を超えたところ、要はもしかしたらもしかするかもね。個人的にはまあそんな万枚なんか出したことないですけど、ハラハラで万枚っていう、ね、データはたまに見る、うん、特に営業時間長い地域。あ、そう、ワインジャグラーでも万枚っていうの見たことあるからね。
まあ、この際出るとなったら、まあ、何でも出るんだよね。見てるこっちが若干不安になるよね。ぐらいの出玉状況が。わ、すごい。ビッグ3回分とか飲まれちゃったやつ。おー、危ない。400までに。なんとか。若干、アイドでカバーとか言ってる場合じゃないかもしれない。おー、見た。